社長です。社長ってクズな試合とかなかったんすか？え、なんでめっちゃクズやった。あ、とか短大の時とかさ、引きこもりやったり留年やったりさ、生きてる意味わからんかって結構やばかったやんか。でその時に短期間やけど付き合った彼氏がいて、もうマジで紐やった。そう、もうなんか勝手に家に住み込んで入り浸って、学校行きやって言って電車代とお昼ご飯代って言っていつも 1,000円か2,000円置いててくれんやんか。で学校も行かずにいつもそのお小遣いだけを毎日もらって、だからパジャマで仕事行く姿を見送ることもなくで、帰ってきてもまだパジャマやねんか。家から出るときはそのお小遣いで吉野家で昼ご飯買ってきて、家に帰ってきて食べて、だからずっとパジャマとすっぴんで、で夜になったら元気や、昼間寝てるから、でなんか夜になったら元気やからビデオこれ借りに行こうやとか言って、向こうはめっちゃ仕事で疲れて眠いのにさ、家事もせんし何もせんし、で向こう帰ってきて私の夜ご飯作ってお風呂沸かして洗濯してみたいな。やばくない？もういらんくない？マジでそんなやつ終わってますね。え、マジで終わってると思う。それやのにプロポーズされて、やばくない？で別れるとき別れて、意味が分からない。やばくない？しかもなんか孫悟空の黄色のさ、なんか T シャツみたいなの着てたやつが、ダサくない？ダサすぎ。でさ、で置いていかれた2000円だけは綺麗に毎日なくなるみたいな。うわー、えぐいなー。クズやー。終わってますね。終わってる、マジで。ちょっとでも安心した自分もいます。おかげのいたり、いいよ。よかったです。いろいろあります。よかったです。社長は神様じゃなくて、いろいろあるから今があるんです。ロース。